が実力を出せるためにこちらも少し本気でいこうか。今まで本気はなかったのか。必殺待ち知り気分が悪いだな。マジチャブラに返す。自覚が飛んでる。そんなことなんで。キングですか。サイグマ先生、ちょっと人間の安全も顧みないか。俺は怪人をする資格がないだろう。解析を口に散歩して仕組みから私を攻撃しますか。いや待て、何がおかしい。この不良以下はもとなくらい続いていた。なるほど、不思議なパワーだ。なんと地面を引きり上げた。さっきあんたとの戦いが大体わかった。強そうな感じだ。だがまだ詳しくない。だから俺はこのリングを作った。ここでは好きにしろ。好きにしろ。さっきのスメッテはあんたの目にはただ遊びだぞ。てよか、怪人に手掛けのは初めてだ。とりあえずあんたをクソが出るまで存分殴ってやろう。いいだろう、この夜で決着しよう。まるで怪物のようだ。だが格闘技の権限はない。てめえのような門外漢の動作簡単に見ることができる。そういえばこいつをバンクの元弟子だな。ノーツ、マナツシ、動作、さらに中止の移動を加える。筋肉の周期、呼吸、これらを一つ一つ連絡てから、あんたの月の動作はもう分かってる。そんな速さ攻撃は肺炎で先を進むのは不可能だ。だが俺はあんたの攻撃する前に攻撃を避ける。あんたにはもう勝算がない。格闘技銀毛の傘、勝敗を決める。ならば見せてもらおう、あんたの武術というものをな。でも自分のパンチを試してみよう。こいつ拳の威力は凄まじい。とはいえまだ怪我した。俺の瞬殺瞬撃の前でまだここまでできる。素晴らしいな。しかしこのくらいのキツは俺にとって全然効果はない。少し集中すれば怪我を治すことができる。お前は強いけど、だが何度でも死を乗り越えた完璧な怪人になって俺には勝算はない。どんな攻撃をしても俺は全て解決して反撃してあんたを殺した後
この世界は恐怖の深淵に落ちる。そして俺は絶望な存在になる。これから夜の中に偽りの世紀はない。俺は全ての不幸気をちぎる。この怪人カノノ、もういい。さっきからぐじゃぐじゃうるせえんだよ。人に見知らずの脇役が最小的な大悪派に逆襲成功した。こんなセリフは言わないでくれ。あんたは世界を恐怖に陥れると言っているけど、その下手な演技に見るとどう見ても怪人と関係ねえだろ。俺も S 級もいつも最後にうっちゃり手を引く。だからガロー、あんたは一体何になりたい？俺は何かなりたい。それが絶対の合う。え？魔術変装か。あんたには犯人時間はない。大電気を離脱するとき少し気分が悪い。でも今はもうなるってだ。体がまた進化してる。力もスピードも急速に進歩してる。お前には感謝するわ。俺の才能を触れなでせだ。あんたやはり強えな。そんなこと、あんたが本気を出せるとこれほどの強さもあるんだね。やるじゃないか。これこそが戦いの楽しさだ。前線の情報まだないのか。何度か前線に連絡しよう。もしこの地表が地球に落ちたらおしまいだ。すぐメトロネットに連絡。ブラスト、今まだ慣れねえのか。まさかこれが予言されていた最大レベル神。必殺連続普通のキープ。くっそ、あのハゲ。今の俺はこんなところで負けるわけじゃないだろ。え、頭触んな。これの無実かよ。土？火星なのかここ。
なんだこの月から月跡の音は。教えてしまいそうです。これは今度は本当に終わりだ。ちょっと待ってください。サテライトのためには。どういうことです。この前に飛んできた指標は元に戻ってしました。この能力はブラストだ。助かった。こりゃ大けさだ。おっさんが強えな。ちょっと頼みがあるけど。どうした。後で俺が怪獣を始末するとき、周りはちょっと守ってくれないか。おい、怪人教官だって俺は一人で解決できる。手を出すなよ、ビキン。彼たちは今、どこにいるんでしょうね。え？地球から遠いな。次回予告。火星に登っていたの埼玉は何の新しい挑戦を直面すると、そしてどうな鹿だって生き続くのか。次、火星救援。そうよ、みんな期待してるの、この吹雪。ついに登場してるわ。あれ、黒幕。おい、埼玉、なぜ黒幕だ。あ、悪い悪い。実はこれ冗談だよ。ここまで同人アニメが終わった。みんな、ご覧にいただき、ありがとう。なんだ、冗談じゃん。